どうも、こんにちはこんばんは、ワリオを使ってるミサワです。マリオパーティー3、4人ゆっくり実況ご視聴ありがとうございます。ワイことオマルスはドンキーです。僕ことツッチーはヨッシーです。俺ことクラウドンは、マリオです。覚悟しろよミサワ、僕のアーツの力を思い知れ。3分の1で当たるかよバーロー。えいやー。どうせゴリラ当たりになって、おっぱい。やったぜ。あいつバカみたいに踏んだな。おかしくって払いでは。開始早々安定と信頼と実績のミサワですね。さあ僕のこの金の力でお前らのスターを奪ってやる。おいちょっと待ておかしいだろなぜとでも私を選んだ。お前は散々僕をバカにしていた。前回言ったろ。テレサの刑にしてやるって。ざまあねえなミサワ。ここは1位のオマルを狙うのが妥当なんだけどな。前回から不運続いた挙句これとか。ここまで来るとミサワに同情するわ。ことの元凶はおめえだけどなうどん。えや、やっぱりそれを狙うよな。呪いキノコ、マンキー、クッパ電話、クッパのもと、横取りだったからね。現状有効に使えるアイテムは、これしかないですもんね。さて、これでアイテムの主導権も握った。完璧だ。店を目の前にしてこのアイテムを使うのもあれだが、アイテム袋を買うためにはそうするしかない。中身どうせキーマンかキノコだけだろうなあいつのことだし。それなんてミサは大呪いかけるのやめろや。ミサはも呪いかけれるようになったか。だが僕の闇の力には、うっせぇしゃべんな。嘘だ。乱数調整。ここだ、嘘だってば。ほらよ、おま、最後のはいいとして、なんだこれは、マジで呪いかかってんじゃないのわい。常にかかってますけどね。俺のターン、アイテムを消費するついで、ミサはスターが近いのでこれ使っておこう。あかん、私の優勝への道が遠のいてくるお。鼻っからそんなものなかったような気がする。だな、まあ運無ぶりのミサはだし。お前ら私のこと踏んだのうんこだの言ってるが、考えてみろ、実力だけあると評価されてる私に幸運が宿ってみろてめえら束になったって勝てやしないぞクソが、つまりこれハンデなんだよ言わせんな恥ずかしい。なんかほざいてるなあいつ。うむむ、今イカ様使えたらいけれるのにな。僕が横取りでミサワのアイテム取ったら取りに行けるなあれ。あれ、反応しない。するわけないかさっきアイテム使ったばっかりだし。何一人芝居してんの？ツイスター取りたくてアイテム使ったこと忘れてたんだろうな。私のターン、おい呪いかけたの誰ややばいだろうがこれ。これ見ろ次で爆発じゃないか。ほんま誰や呪いかけたやつ。お前だよミサワリオ。あ、そっか。これ、ワイヤードン当たり、やばいんじゃね？だろうな。雪玉ゴロゴロか。これ苦手なんだよな。そりゃあ、デッテイは恐竜だし。恐竜。え？じゃんけんして勝敗決めるのは完全な。ただ硬直状態になったらやるしかない。やべ、お、かもっちゃお、駄菓子なん。ミサはお前真っ先に僕狙いに来たな。当たり前だてめえには3倍以上の仕返ししないと気が済まないんだ。あ、やばいこのパターンは。誰も雪玉を大きくできない雪遊び状態である。これこれ当たってやるよ。死なねえけどな、ヒヒ。あちょまうどん危ねえ。さて僕も、バレバレなんだよミサはこら。ち、本戦に便乗してツッチーくっ飛ばしてやろうと思ったのに。ああ雪遊び楽しいんじゃ。やあいうどん当ててみろどうせ死なねえから。ほらよ、ハイタイル。ああ。くそ、ミサはてめえちまちまとめんどくさいんだよ。うわ、うどんてめえなんだよ。よし、このカエルリンチしようぜ。ミサワに当てれそうにないしそうしよう。てめえら覚えとけよ絶対どっちかぶっ飛ばしてやる。これやるよ。うわちょ。ミサワが地味に助けてる件について。そうっぽいからやり方変えるわ。ほら、くらえよ。でもこれ、ドローっぽくない？そうだな、カード引けよ。お前ら勝敗ぐらい決めろや。たく、待ってるこっちの身にもなれよ暇なんだよ。人のターン中スマホいじって時間潰してるクソが言えるセリフじゃねえな。そうだよ。あれなんかみんなひどくね。自業自得。あ、僕のターンか、ごめん。さてと、逆さま使ってテレサループだ。あり余るこの金の力でお前らの金とスター根こそぎ奪ってやる。1が出る、2だろうな。5だぜ、僕をバカにするんじゃない。おいおいあそこのクッパマスとマル風習でもあんのか？え、なんでコインにしたんだ。だってもう一回いけるじゃん。ってことで、金よこせ。あいつ調子に乗ってんな。どうにかして叩き落としてやりたい。ハエ叩きプリーズ。緊張るなら、カトリ先行だな。人を主みたいに嫌がって。結構取られたな。しかももしまた次、コイン選ばれたらまた俺に飛んでくるんだよな。ってことでクッパマス行ってくるわ。お前だけコイン減ればいいのに。
いっそクッパ革命や逆さまで落とし穴にボーンすればいいのに。わかめ、そんな都合のいいことがあるわけ。ふざけんな、両方あるやん。革命だけはやめろ。うわー、なんでだー。ロマーミロ調子に乗った報いだ。何で革命は初めてだな。要はみんなのコインを同じ枚数にするってことだ。さっき調子に乗らずコイン取っておけばよかったものに。ツッチーのコインが減っただけか。止まらないね。調子乗った結果がこれだよプラー。お前ら覚えとけよ、まだ僕の有利に変わりはない。キノコ邪魔出し使うか、君のターン低い目でも出して踏んでボーンしてロバーか。これ場合によってはお前も巻き込まれるぞ。うわ、やっちまった。バカでしかないなあいつ。さすがゴリラ。三沢がハプニング踏む前にオマルがワプニング踏むなんてことがありそう。マジでありそうだから今の地下熱使っておこうという愛の考え。早くしろ妖精な。待てや早漏が。結局買わないのかよ。でもってこの後大丈夫だろう多分。あー、やっちまったわ。ロマーミロは子供ね。うわあ。あー、せっかくのコインが。なんでお前そんな余裕なん。あいつ電話持ってやがるわ。まあ失ったコインの損害は取り戻せないけどね。これといって買うもんないし、見なくてもいいんじゃね。キノコの店まともに使ってるの、僕だけだよね。多分な。早くもカウントが1進んだね。とはいえまだ爆発しないし大丈夫か。とりあえず、私がやることはただ一つ、この電話を使うがまでだ。もしもしっこ、クッパさん、ここに黄色くてゲヘヘとかブヒブヒとか黒で全裸になってる怪しい人がいるんですけど、来てくれません。すべて事実だから笑えない件について。自首した結果、賞金がもらえるという。40とはこれまたでかい。ありがとうクッパ様、大事に使わせてもらう。さあてと、あーそうだね、1だね、知ってるよ。そしてこの3対1である。三沢をリンチか、これは楽しそうだな。リンチもクソもないけどな、むしろお前らが覚悟しとけよ。ほらほら見つけてやるよ。お前コントローラー見るのやめろや。三沢こら、覗き込もうとするな。マジやめろってバレるだろうが。ち、みんなしてコントローラーを隠しやがって、当たり前なんだよな。さあて見つけるとするか。は、おい、まずい。お前何やってんだよバカ。どこまでアホなことするんだあいつは。私はこの大きなキノコを選ぶとするか。うわあ、ちょいこらうどん。なんでお前同じところに来てんだよ。知らねえってか、お前こそなんでここに来てるんだよ。なんかワンキルしてしまった。てかお前ら相談もしなかったのか。お前がコントローラー覗き込もうとするからできなかったんだよアホが。アホはお前だよ、なんで隠れもしなかったんだよ。ワイも知らんわ。スティック斜め入力になってたんじゃね。あ、それだ。てかお前がこっち見てくるから気取られてまともに操作できなかったんだよ。人のせいにするんじゃないよ。てかなぜお前はイカラ取ったし、うどんの逆さま取ってろよ。俺が言うのもあれだけど、そうしたらまた照れさいけたのに。僕は電話が欲しかったんだ。さてと誰から奪おうかな。こいつなめくか。選択肢にすらないわいである。おまるいないし、お任せにしてみるか。うどんに行けよ次ぐらいは。三沢でどうぞ。ざっけんなおめえ、何度目だよ。私に会いに来るの嫌いとか言ってたけど、それを口実に私に会いに来たいだけだろ。だからこいつ絶対私のこと好きだろ、この白まんじゅう。ポジティブだなお前。俺じゃなくてよかった。これで革命で減ったコインの損害を気休め程度だけど取り返したな。アイテムゲームは前々の試合から見てきてるのでカットします。行くぞー、フロー。いや、いらね。僕が欲しかったのは逆さまだったんだけどな。こいつどんだけテレサループしたいんだよ。ここまで勝ちに来てると楽しんでるのかどうか怪しくなってきた。金欲しさにスター無視するぐらい欲望に忠実に動いてるし楽しんではいるやろ。いらない呪いキノコ使ってしまおう。かけるのはうどんでいいや。うわ、ここに滞在させようとしてるなこいつ。今さらハプニング踏ませても後の祭りなんだけどね。まあそういうな。ワイはアイテム袋も買いたいし、アイテムマスやら何やら、とにかくいらんからこうでもして消費したいんだ。アイテムマスだとモテるだけくれることもあるもんな。さて、ショップに行こうと思ったけど、あの島に戻りたいし、今回はショップ諦めてあの島に行くよ。お、アイテムマス固定か。質問系でありませんね。早くカットしろよ三沢。待てや、何のゲームかぐらいは見せとかあかんやろ。ゴリラ必殺片手打ち、テレベルめがけてシュー。あ、ほんまにテレベルいったわ。やるじゃないかおまる。テレベルピンポイントとは、見ろこの完全勝利したゴリラのポーズ。強そう。ち、
あいつもテレベル手に入れたか、厄介だな。まあそもそも金持ってないんだけどね。だからアイテム袋も諦めたんだけどね。うどんくたばればいいのに。え、目の前通っただけで。だってさ、呪いかかってるのに一番でかい算出してここから脱出とか、右下に取り残された割りをが虚しく見えるだろうが。大枠しろよ。うっさいなお前ら。は？初めて見たわ今の。ざまあみろねえねえ、今どんな気持ちなのねえねえ。あ、ごめんなさいね、うどんさんを先に失礼しますわ、ウェッヒー。ハクチュー。今ので一瞬にして怒りが収まった。ミサはお前本当にブレないな。常に呪いキノコ状態だね。まあ今に始まったことじゃないけどね、あはは。クイズという名の早押し運ゲー。これ回答によっては答えすぐに分かってしまうんだよね。キャラ系とかコイン枚数系とかはすぐに分かる。明らかここにいない奴の名前あるしな。まあここは問題文をちゃんと読めや。さっぱり P だわ。わかんね。タフ、問題は最後まで読めや。お前もさっきボタンを押そうとしてたけどね。兵だけでわかるのかこれ。兵とくんマップを何回プレイしたかだな。やったぜ。どっかの黄色とは違えんだ、弱いわ。見とけ、今から本気出す。わかんないな、これ、バカでいいや。おお、やったぜ。問題文読もうぜ。え、サラサラがなんだって？これはなんだ、サラサラなんとかに住む姫の名前か？だな、デイジーぽかったからこれにしたが、まさか合ってるとは。え、マリだけでわかるの？マリオか？マリモじゃね？マリルだろうな。まあこんなものだ。さあおまる、勝負だ。勝った、今の問題文からして、ワリオに間違いないな。くそ、負けた。畜生間違いしかねえわ私。俺に限ってはボタンすら押せてないぞ。問題文読まない奴が3人いるから仕方ないね。その中でも問題文を読もうとするうどんは正々堂々、真面目、頑固、強情、どれに当てはまるんだろうか。全部じゃね？対するお前らは早漏だな。言っておくが、治郎は早漏より良くないんだぞ。僕のターンなんだ、そんなことどうでもいいだろ。邪魔だから使ってしまおう。近いように見えて遠いからな、スター。だな、真横にあるけど、一番遠いよなお前。悪い地頭だから、一番ではないと思う。どっちにしろあそこあっても誰も取りに行かないし、場所変えはナイスだな。真横でスター入れ替えられるの、シュールだな。へぇ、お、いい場所に来るねー。どんだけワイに勝たせたいんだよ今回の試合。いやお前金ないだろ今。でレベルあるから余裕なんだよなこれが。お前どうせ僕からコイン取るんだろ。覚えてろ、コインの恨み絶対に晴らすからな。まだ取ってすらないのにこの言われよう。まああいつから取るけどな、もちろん。何買おうかな。長いからカット。カットすんなや。うるせえ、ただでさえ動画時間長いからやめろよその意味不明な兆候。Y のターン、でレベル使わなくてもいいかな。はい終了。次は俺のターンか。前のターンでドジやったというか、まさかのアクシデントが起きたが、俺にはイカサマキノコある。何の問題もないね。また同じミスすればいいのに。もししたらそれはもうドジじゃなくてただのバカだな。いやさすがにしねえよ。焦って違うところ行ったりすることはあるかもしれんが。てか早いなこれ、どうしよう。よかった、下じゃなくて。あーでもこっちは根橋が。ラッキー。さすがうどん、出すなみの運の持ち主だぜ。ワイのテリトリーに入ってんじゃねえよこの野郎。お前の島じゃねえから。私のターン、あの島に、あの楽しいことだらけの島に戻りたい。これがクソ早かったら笑えるわ。あーこれぐらいなら行きたい方向に行けるわ。余裕余裕。お前、一個ずれた？はぁ、ちげえし、ちょうどアイテム袋買えるから買ってやろうかと思っただけだし。ザマーミロバーカバー。どうせキーマンが出てくるんだろうな。そうに決まってる。いいぞこれ。なんだゴミか。おお、なんだこの隙。キーマンはバランス調整のために出てきたと思えるぐらい強いぞ。クソ、お前それ全部僕にぶつけるんだろ。かかってこいやワイが相手や。へ、パズルゲームじゃん。やったぜ、これは楽しい。僕の脅威の10連鎖、見せてやつで見とけよ。いや10連鎖とか無理だろ。仮に10連鎖目指すとするじゃん。積んでる間に死ぬわ。ゴリラの手が汚い。最初は適当に積み上げるよなやっぱり。みんなそうしてるから俺もそうすれば勝てるのかな。真似しよう。Y はとりあえず置く。それ以外考えはないな。一つ言えることは、今ここにいるメンバー、絶対適当に積んで連鎖したらした。くらえ。ぷよぷよなども連鎖させて高得点を得るゲームをやらせると、どうやって連鎖させるか、考えてないかよくわかると思うんだ。そもそも試合中にどこをどう配置したら連鎖できる、とか考えれるのがすげえわ。
ほんまそれ、やばい死んだ。くっそ、18点とかどういうことなの。しょっぺーなあいつ。いつの間にミサワが追いついてきてる。負けてたまるか。そう思ったらオマルが一気に来た。ここからが勝負。あれ、終わった。なんか知らんが、すっげえ連鎖した。なんてこったい、にしても、展開が激しいな。よし、金が増える。もっと僕は金が欲しいんだ。あれだけの余裕があるのにまだ欲しいか。余裕なんてない。だってワイがスター1個取ったら順位変わるレベルだし。私がスター1個取っても何も変わらないレベルでもあるな。あれ、涙が。うん、使おう。え、ショップにでも行くのか。うん、そうだな。そこまでしてショップ行くって何を買うんだろう。まあ見とけってすぐにわかる。よし、キノコ来た。さてと買うか。ねえ、何してんの？ごめんごめん、ちょっとアイテム袋買おうか悩んだけ。買うのはテレよけだ。これでオマルとミサワからの攻撃を避けれるぜ。あ、おい、なんかすげえことになってるぞ。いいな、私もそこ行きたい。このどうしようもない順位をどうにかしたい。よっこらせ。さてチャンスタイムだ。ツッチーからスター全部奪う。これに限るね。ツッチーのスターが減るならこの際なんでもいいや。ツッチーのスターが全部私にものになればいいのにね。お前らなんだよ、僕に恨みでもあんのか。あるんじゃない？ここから決めさせるのか。仕方ない。狙っていいの。早くしろよ。よしこの辺だなっておい、とんでもないもの出てきたぞ。しかも誰が、ここはしっかり決めろよ。頼むぞおまる、任せろ。じゃけんなこら、悪いわいじゃないして使いに。やったぜ。うっせーくそキノコ。なあ、ただでさえトップなのに手がつけれなくなったぞ。どうするよ。ほんとだなあ、困った。まあワイに被害があったわけじゃないし別にいいんだけどね。うわ、一気にやる気が。どうしようもないだろこれ。ふっふっふ、僕の勝ちだなこや。まあそう焦るな。チャンスタイムはもう一度あるんだよ。5コインぐらい払ってやるからとっとと先に行かせろ。僕にスターくれや。喧嘩売ってんのかてめえ。貪欲なツッチーだなおい。強欲で謙虚なミサワが何を言うか。貪欲で無欲な。あれ、何も思いつかん。ワイは無欲なオマルだな。だだ下がりのモチベを上げるためにはスターを誰かからもらうしかない。ラッキーなことに自分選びやすいしこれ。あ、お前何やってんの？アホかお前。やったぜ。おう、スターよこせや。誰でもいいから。せめてコインに。あーん、もう最悪。知らん適当だもん。おま、ふざけんなし。いいだろうが、お前だってさっき同じようなことしただろうが。仕返しとか大人げないぞお前。ワイはお前と違ってスターなくならんからいいけどさ。ちょっと黙れお前ら。どうするんだこの状況。あいつスター7個あるぞ。なるほど、そんなに僕に勝たせたいか。ありがたくいただくぜ。なんだこれ。ツッチーにスターを渡そうぜいか。投げは、とりあえず消えろクソキーマン。1ターンでスター4個手に入れるってそうそうないよな。いや、ミサワが1ターンでスターを9個手に入れたことが昔あったぞ。はぁ、あ、どういうこと。まあツッチー後で話してやれ。私は、こっちを選ぶ。落ちたな。さっきの話だが、最終的にミサワ、スター18個で勝利を収めたことが一度だけあったぜ。なるほど、チャンスタイムで取られたんだな。そしてこのハプニングマスである。やべえよやべえよ。ここまで来たら金とスターの暴力でねじ伏せたいぜ。実力でねじ伏せろや。妨害ボートレースか。ツッチーを妨害しようかな。あ、いいねそれ。失敗したらそうするか。あれ、いつの間に3対1になってる気がする。なんでだろう。自分の胸に聞きやがれです。僕の位置が一番不利な件について。ゴーゴー木馬と違って配置適当だよな。おう、お前ら俺に続け。くそ、僕がドベじゃないか。妨害する必要もないな。あのカエル恐竜だ。何気あのゴリラ早いんだが。ゴリラのモーターボート操縦テクニックなめんなよ。モーターボートの操縦に限るんだね。一応みんなカートの操縦はできるぞ。うおやー、しこった。なんだやんのかクソガエル。ああ、これはワイの勝ち近くですわ。ツッチーはあれだし、あのゴリラ妨害するか。やってやるぜー。お前らごときに負けるわけないだろかすめ。おう、なんだゴリラやんのか。試合終わっても妨害するツッチー。マジツッチー、あいつはねちっこいから仕方ない。前のテレサの剣を見てればよくわかる。ひどい時には前の試合の恨み持ち出すからな、あのクソガエル。
てめえら恐竜だっつってんだろ。ゴリラとデブが早くしろよ。うっせえな、始まったばっかりだろ。早漏がどうせ買い物で長くなるんだろ、わかってんだよ。買うもんぐらいすぐ決まるだろ、早くしろよ。こいつらめ、その手レベル奪ってやるから覚えとけ。ということで横取り購入。あ、やべ、てレベル2つあるわ。今使えないし確実に1つは取られるんだよな。おいみさわ、スッチーがハプニング踏んだぞ。お前も踏めよ。そうだな、踏んであいつのコインゼロにするか。ふざけんな、やめろや。取られるしてレベル使っておくか。うどん、お前に恨みはないが、スッチーはテレよけ持っている。だから金よこせ。うどん、完全にとばっちりじゃねえか。俺、あのクソガエルね、余計なことを。僕は自分の身を守っただけだ。何も悪いことはしていない。それは違うよ。違わねえよ。ふぅ、スターない今金こそが最後の切り札だったのに、1コインすら減らしたくないんだよ。だがここレッドゾーンだぞ。出なければ3コイン絶対に減るからな。何でスター取られた。もうどうすればいいんだよ。僕のスタートコイン、7だぜ。ラッキーセブンだ。黙れ、調子に乗んな。着々とおまるがみんなを引き離していく。くそー。いやいや、ワイラよりもっと引き離してる緑の生物がいるだろうが、まずあいつどうにかしようぜ。そこにスター置かれるのはいろいろと困る。誰も取りに行かねえもんな。そこ、アイテム袋やゲームでもらったスターよけランプで誰かが吹っ飛ばしてくれるだろう。そのうち、わい、どうにかしてあいつ止めたいから居座るわ。俺のターン。コイン減らすの嫌だけど、正直外に出たって打開策見つかるわけじゃないし、居座るか。さて、頼むぜ私。ここでやらなきゃどこでやるってんだ。来いよ低い数字。そいやー、あれ、高いけど、場合によっては、残り4マス。あ、やめろー。と言いたいところだが、僕にはクッパ電話がある。ちょっとコインが減った程度で済むんだよバカめ。そうだろうな、でも結構痛いと思うぜ。少なくとも3コインしか減ってない私に比べたらな。煽るねー。あ、ゴーゴー、おう、海馬社長が走ってくるぞ。てか、噂をしたら来たな。さっきのモーターボートの時にこの話してたし。そういえばそうだったね。大馬さん、パッカパッカ。ガッカよお前。いやー、昔よく遊んでたような気がするんだ。揺らしすぎて後ろに転倒して頭ぼっちん。いい思い出だわ。いやしないだろ。しないんじゃない。あいつは小児病だ、仕方ない。いや待て、この歳になってやってるわけじゃないからな。あくまで昔の話だ。おう、力の源人参。やべ、急ぎすぎた。うどんは終わったな。三沢も結構距離あるし、スッチーとの勝負だな。おう、マジで誰だよ。誰だろうか。過去の映像だから覚えてないわ。三沢が、俺はもう無理だ。私距離あったように見えるけど、よくよく考えたらチンコース走行だからそう見えただけっていう。チンコースといえば、安倍さん思い出すわ。あうち、ブブブヒー。ふふふ、これは僕の価値確定だな。俺がドベなのも確定だな。もう無理だからみんなして遊んでるという。よし、最後にスピンして終了。くそ、地味に惜しかった。惜しいっちゃ惜しいが、もっといい記録を見たことがある気がする。うん、そんな気がした。あれ、僕勝っちゃダメだったんじゃね。今さら気がついてもうせんだよバーカ。何事もなく勝ってやがるわあいつざま。覚えとけ、その手レベル1個奪ってやる。取って、どうぞ。またクッパ電話が腐ることになるなこれで。スッチー金減らしてもすぐに立ち上げてくるな。まああいつだけ安定したプレイしてるし、仕方ないね。というよりお前らが勝手にスターよこしたんだろうが。調子乗ってるあいつに痛め見せてやろうぜ。テレよけも垂れてるし、どうしようもないんだよな。5コインを犠牲に、テレよけ消費させるという荒技もあるぞ。最初考えたけど、そのためにテレベル消費はもったいない。テレサを2ターン連続で打てる機会を狙うしかない。だとしてももったいなく感じる不思議。なんだよお前らグルになってんのは。そりゃあスター7個もあればねー。お前らが勝手によこしたんだろうが、知らん。落ちればいいのに。落ちろやクソ緑。こっちだー。落ちたな。まあこんなものだな。おお、次ランブルじゃないか。よっしゃー、このテレサでランブルの軍資金をもらうぜ。そんな理由で俺の金飛んじゃねえよ畜生。めんどくさいことに、こいつ金吸っても電話あるからな。チャンスタイムでどうにかせん限り、無双を止めることはできんだろうな。今回は僕に風が吹いているからな。でもこの風、かなり臭いです。急ごう、風に触れる前に。詳しいネタ知らんけど悪口だってのは分かった。お前ら僕のランブル魂を見るがいい。う、トイレトイレ。さてスマホでもいじるか。あーなんだこのクソしょぼいやつか。お茶飲もう。ひってぇな、今に見てろ公開させてやる。
後悔なんてあるわけない。いやマジで、お前が後悔する未来しかない。早くしろや、暇なんだよ。ったくうっせえな。ちょっと待ってろってか見てろや。お前ら驚愕させて黙らせてやる。もう答えは決まってるんだよ。さあ来い。くっそー、ざまあ、ざまあ、ざまあ。まあいいけどね、僕にはクッパ電話がある。自分を通報すれば今ここで失ったコインぐらいすぐ戻る。いや、うどんのコインを減らしたって考えたら利益しかないぜ。明らか挑発してるわこいつ。安い挑発なんかに乗るかってんだ。よう、おっぱい大好きムッツリスケベ。お前今なんつった？ワイのターンだ、黙れや。うるせえよ、なんかしててコントローラーから手を離してたやつ。おう、今は金よりアイテムよこせや。銀行強盗を目撃してしまった。俺は何出したってアイテムマスだし、何が出ようが関係ない。でかい数字の方がいいけど。意地悪か、俺、正直好きじゃないから。はいはい、いいこぶってないで正直に答えようねー。カッコつけるからキーマンなんてもらうんだよ。ちょっと待て、テレベルがゴミに挟まれた。てかいらねえよしてよ。ワイだけテレベル持ってないやん。お前は持たなくていいよ。なぜなのか詳しく説明しろや。私ぼっちかと思ったら違った。よかった。あ、パワーキノコだ。これ楽しいよね。楽しいな。横取りが。横取りしてなんぼだよなこれ。できたら自分で見つけたいけどね。自分で見つけたら横取りされる確率が高いからな。適当に。あ、見つけた。よこせー。くおー。変身、魔法少女、ワリオマギか。超霊？これは避けるの簡単なんだよな。コツさえつかめば。ジャンプしたら回避しやすいんだっけ。お、見つけた。これでスーパードラゴンに。おいこらふざけんな。キングコングの完成だウホヒヒョ。ぶっ飛べや帰る。くおー。やったぜ。さすがゴリラ、通体でかいから当たり判定が凶悪だな。それだったら、マミオだってデブだから当たり判定が。ホワちゃん、ドニサはやめたたくなってばマミオって言っただけで、別にマミさんのこと言ったわけじゃないからって痛いってば痛い痛い。一見クールなようで、すぐ熱くなる、キングだからだ。あ、僕のターンか。いいや、普通に行くか。電話使わないのか。え、なんで電話使わないの？あれ、なんで使わなかったんだろう。アホか。次は Y のターンか。何もない、青ばかり。チャンスこいや。青、赤が来た時のこの前っぷりである。これといったイベントないからね。俺のターンか。やることはただ一つ。このゴミを捨てるだけ。一個ならまだしも、二個あっても仕方ない。しかもこのステージだから使うことあんまないし。捨てたら呪われます。お前それブーメランだからな。僕みたいにキーマン使えよお前ら。知らんぞ。知らんがな。右クリック削除からのゴミ箱空のコンボ食らわせて完全に抹消してやるよ。でかい加減ってレベル使いたい。悔しいでしょうねー。お前には使えないよ。あと2コインあれば使えるのにね。うむ、せっかくだし、この3コインで遊んでくるよ私。遊んでくるって何を。あ、いやいや、たかが3コインでそれはねー。うるせえ、3コンでも64倍当てたら192だぞバロー。はいはいはロス。当てれたらな、当てれたら。そもそも64倍すらないかもしれない。ほんまそれ。あれ、64倍はなくても、34倍ならある件について。これは行くしかないだろ行くしか。朝から食ってないんだろ。そんなに食えた客はせてやるよほらほら。食べろやがっつり。お残しは許しませんぜ。残したらその鉄球みたいな体めいで頭だけ吊るし上げて尻尾を野球ボールにしてホームランでミニカの家にぶち込むぞよく覚えとけチビが。はい残念。なあ今どんな気持ちだよねーねー。わかりきったことだしねー。いつものミサワだな。そもそも32倍とか無理ゲー。だな、何をバカなことやってたんだ。ワンワンで32倍取るとか、マジ無理ゲーで鼻ゲーだわ。こうしてミサワ、テレベル使う機会をまたもう失う。と。これで勝てばいいんだよ。ってなんで私一人なの、何この嫌がらせやめろや。ヤシの実か。これは僕たち有利だし、勝ったも同然。考えて行動すれば勝てるしね。Y に任しておけば余裕や。あいつはでかいし当たり判定でかい。まあデブだしな。デブ言うなや。あまり大きく動かず自分の周りだけやれよお前ら。当たり前だよな。ミサはキョロキョロしやがって。てかお丸邪魔すんなや。死ねた。これあかんやつや。まあ、当然の結果だな。あれ、俺何もしてないじゃん。そうだな働けやお前。何もしないでコインもらってんじゃねえよ。
ちょっと待てや、だってあいつが俺のところ来なかったから何もできてなかったんじゃないか。だっておまるとツッチーだったら潰し合いするかなぁと思って、あの周辺うろうろしてたんだもん。舐められたものだなワイたち。結果、勝ったんだし別にいいか。さてとてレベル使ってしまうか。さあテレサよまた僕のために働け。もちろん取ってくる相手はコインが一番多い犯罪者のゴリラ。懐かしいネタだなおい、多分9コインぐらい。おいやたら多くねえか？ボタン押してないからだろ。押してるわ、適当にだけどな。これ連打ってより、押すタイミングだよな。動画外で、適当に押してて9コインしか取られなかったの見たことあったし、特に買うものないし、あ、一応買い物電話だけ買っておくか、なんかあった時に使えるし。テレよけの補給とかに使うんだろうな。確実に勝ちに来てるというか、このまま逃げ切ろうとしてるなツッチー。ってなんじゃこや。いいな、楽しそうだな。ここで大金手に入れてあのクソガエルに妨害しまくってやるわ。そういうことなら、頑張れ。お前にはランブルは無理だ、諦めろ。32倍とか当たらないってはっきりわかんだね。勝ったも同然。お前大金手に入れたいんだろ、そんなのでいいのか。ここで引くとかそんなつまらねえことするのか、男ならいけや。俺なら高い方選ぶな。いやいやさすがに無理だって、現にこの試合で同じような失敗してる奴がいるんだしさ。なんか悪口言われてる冗談。はぁ、あ、俺じゃねえよお前だろ。チビがちょっとでも食べるとドキッチするけどやっぱりでかい方がよく食べるなぁ。結果2倍が勝ったと。つまんねえな。うるせえ弱いに文句言うな。これでおまるも少しは優勢に、なるわけがない。スター7個とテレよけで完全防御してるんだ。たかが40じゃ現状どうしようもない。僕はこのまま逃げ切るぜ。まあこれ50ターンマッチだし、そのうち何かしらあるだろう。そのためのチャンスタイムをだな。あ、俺のターンか。テレベルを使おうか、キーマンをしてようか悩むところ。どうしようかなこれ。まあテレベルでいいか。取る相手は、ツッチーはテレよけあるしおまるしかいないんだよな。おーやめろや、せっかく集めたのに。もはや選択肢にすらない私である。1ターンで2回もテレサに金取られるわい、マジでかわいそうやろ。お前らの見苦しい潰し合いを見るのは愉快だぜ。僕はこのまま高みの見物するとしよう。おい、今29って見えたぞ。おまる何した？え、あえてボタンを押さないという戦法を取ってみたが、結果これである。まあその金を俺が増やしてどうにか打開策を取ってやる。お前ら頑張れよ。スタミンごとみたいに言ってるぞあの黄色のデブ。他力本願なだけだろ。さっきからこればっかりだな。4倍か、これは当たる可能性があるな。チャンス到来だ、行けよ。俺は高い方にしか賭けないからな。もちろん4倍だ。4倍は本当に侮れないからね。4と8はほんま怖い。よし、そのままがっつり行け。でかいのも食い始めたぞ。あ、やばいわこれ。終わったな。あれだけカッコつけておいてこのざまである。うっせーよ。ざまあみろ。たかがデュエルだ。そう熱くなるなよ。不満足さん懐かしいな。これデュエルじゃねえから。ギャンブルデッキならあるぜ。楽しいよな。私6出したからお前6000ダメージな。ネタがマニアックすぎないか？さて、うどんがついに金もスターもなくなってしまい、私は金がない。なんてこったい。クソ当番てめえに寄付する金なんてねえんだよどっか行け。お、やつだな。よかった、コインだ。当番くすぎた後にこれである。ねえねえ今どんな気持ちなのねえねえ。なんだよ三沢の野郎、お前だけいい思いしやがって。うるせえお前ばっかり不幸な目に遭ってるって思ってんじゃねえよ。おいおい、このゲーム確かやったよな。50ターンだと同じゲームが何度か来る可能性があるからな。もうルールわからないゲームってあるんだろうか俺たちに。あってボタンの操作ぐらいだろうね。ああ、今日もいい天気だ。晴れぼっきぼっき、キラー。さらっと変なこと言ったぞこいつ。うわ危ねえ、赤いのとすれ違った。誰もいねえな。え、何事？警告音がうるさいな。ツッチーてめえか後ろ取ってたの。キッコ、三沢とうどんが狙いどころか、オケ。おいや明太や、いけ。ざまあ見やがれ。僕が一番強いんだな。ずっとやられた。あのカエル調子乗りやがって。キコちゃん、ツッチー追いかけてる三沢撃ち落としてやったぜ。ざまあ。と危ねえ。しぶといなあのゴリラ。大だれ返し投げようぜあのカエルに。撃ち落としてやれ。舌が面真っ青なのにうるさいな。ツッチーライフ1ぐらい減らしたい。うおう危ねえ。誰か爆弾には持ってこい。あ、待ってやばいわいライフ1だから。おっしゃ。見たか、僕のこの完全勝利を。ああ、
今回はいつもより長い動画になっちゃったから、そろそろ終わらないといかんな、と。いうことで先の長い50ターンデスマッチ、まだまだ続きます。それでは次回をお楽しみに。ご視聴ありがとうございました。